YouTube をご覧の皆さん、みつやです。今回もよろしくお願いします。今回なんですけども、以前にですね、こちらアイスの棒で作ったバタフライナイフですね。このバタフライナイフをですね、いろんなもので作ってみたシリーズっていうことでね、いろんな方が動画を上げてると思うんですけれども、今回ですね、こちらですね、そうです、段ボールで作るバタフライナイフのキットがね、販売されていました。YouTuber の和代さんといった方がね、作ってるものだったんですけれども、こちらがね、メルカリで販売されていましたのでね、こちらの方を購入してみましたので、今回はね、こちらの方を作ってみようかなと思います。段ボールとかでね、作ってみたシリーズとかっていうのがね、いろいろ動画でもあるんですけれども、このバタフライナイフはですね、結構動画で見たんですけれども、結構本物に近い、かなりリアルな感じで作れるね、バタフライナイフのキットになっているようなので、ちょっと楽しみですね。じゃあ早速ですけども、こちらの方作っていこうと思います。はい、じゃあ早速ね、作っていこうかなと思います。自分はね、こちらのキットを購入しましたのでね、こちらのキットを開けていこうと思います。はい、で、こちらが中身になっていますね。こちらが予備のやつですね。いざね、段ボールがダメになった時に、こちらを他の段ボールにね、移して、使えるようにするような予備の用のものと、こちらが説明書ですね。作り方の説明書。あと、こちらがピボット部分だったりとかに使うような竹串だったりとか、割り箸になっていますね。こちらがですね、本体というか、段ボールの方になっていますね。こちらを今回はね、切り抜いて組み立てていくような感じになると思いますね。で、今回ですね、当然この接着に必要なものとしては、こちらですね。自分はアロンアルファですね。ボンドを使っていこうと思います。で、こちらをね、切り抜いていくような感じになると思うんですけど、せっかくなのでね、今回はこちらのね、バタフライナイフを使って切り抜いて、バタフライナイフでね、段ボール型のね、バタフライナイフを作っていこうかなと思います。それじゃまずですね、こちら切り抜かないことには始まらないのでね、切り抜いていこうと思います。これね、多分長くなると思いますのでね、早送りしていこうと思います。はい、一つ目が切り終わりましたね。こんな感じでね、切り取っていこうと思うんですけども、結構時間かかりそうなのでね、もうここは飛ばしていこうかなと思います。はい、切り取りが終わりました。超時間かかったですね。皆さんはですね、普通にカッターナイフとかね、ハサミとかを使ってね、切り取ってもらったらなと思うんですけれども、この部分ですね、このピボット部分だったりとか、このハンドルの部分ですね、こういった丸だったりとか、こういったね、部分があるんですけれども、カッターナイフとかバタフライナイフでですね、切り取るのっていうのはですね、結構難しいと思うんですよね。まだこのね、大きい丸とかはいいと思うんですけど、ここら辺ですね、このちっちゃい円なんですけど、これをですね、多分切り取るのって結構難しいと思うんですよね。手先がね、器用な方だったら多分大丈夫なんですけど、自分とかですね、不器用なんで間違いなくガタガタになるのがもう目に見えているので、自分の場合はですね、こちらですね、こういったパンチですね、こうやってカチッとね、押すことによってここをね、穴開けられるっていうものなんですけど、このパンチでですね、穴を開けていこうかなと思いますね。例えばこのピボット部分ですね、穴開けようと思ったら、こちらをね、こんな感じで合わせてね、穴を開けていったらいいかなと思います。それは多分ね、この穴はですね、5ミリぐらいなので、これでちょうどいいかなと思います。やっていこうかなと思います。こんな感じでね、カチッとやってあげるとですね、穴が開きますので、しかもですね、綺麗に穴が開きますので、不器用な自分でもね、こういう風にパチッとね、挟んでやるだけでね、こうやって綺麗なね、円形のね、穴ができますので、これがね、一番簡単かなと思います。こんな感じでね、穴全部ね、開けていこうかなという風に思いますね。はい。それじゃあですね、全部切り取りと穴開けが終わりました。結構やっぱり穴とかですね、こういうところとかの数が多いので、パンチはやっぱり準備した方がいいかなと思いますね。もちろんカッターとかでね、手の器用な方だったらですね、切り抜けるのでね、得意な方はね、そのままやってもらったらと思うんですけれども、こんな感じになってます。結構パーツ数多いですね。はい。で、これをね、くっつけていこうと思うんですけれども、最初にですね、こちらアロンアルファですね、使っていこうっていう風に言ったんですけども、よくよく見たら結構パーツが多いのだと接着面も結構多いので、もうちょっとね、量の多いやつですね、こちら木工用のボンドですね、こちら購入してきましたのでね、こちらの方でくっつけていこうと思います。じゃあまずね、説明書の通りに行こうと思うんですけれども、まずこの切り抜いた後はこちらですね、ハンドルをまず作っていくようなのでね、ハンドルを作っていこうと思います。で、くっつけるときにですね、せっかくこのね、綺麗に穴を開けたので、この穴がね、ずれないように、こちらの割り箸とかですね、こんな感じで通した状態でね、穴がね、ずれないようにしてからね、くっつけていこうかなと思います。
接着が終わりました。じゃあこちらはね、放置してちょっと固まるまで待っていこうと思うんですけど、次にね、こちらの穴が開いたこちらの部分ですね、ハンドルの上部分をくっつけていくんですけど、こちらがね、ちょっと乾くまで時間があるので、先にこちらの横の部分ですね、チャンネルでいうとこの横、この部分ですね、この部分に該当するこのパーツですね、ここもですね、この2つずつくっつけていこうと思います。はい、横の部分もね、くっつき終わりました。ちょっとね、この部分にいよいよこちらの穴開きの部分ですね、をくっつけていこうかなと思いますね。結構こんな感じで今ゆっくりですけども、ちょこちょこ形になっていくんで、結構作ってると楽しいですね。じゃあ、こちらの方もつけていこうと思います。固まりましたね。こんな感じで大体ちょっとね、ハンドルっぽくなってきたかなって感じですね。次はですね、この横部分ですね、チャンネルにするこの横部分をくっつけていくようですけれど、ここはですね、こんな感じですごくね、薄いところをくっつけるので、木工用ボンドじゃなくてこういう瞬間接着剤ですね。瞬間接着剤でくっつける必要があるので、やっぱりこういったね、アロンアルファだったりとかっていったね、瞬間接着剤が必要みたいですね。ここをこんな感じでくっつけて、いよいよハンドルがもう大体こうチャンネルハンドルになるような感じですね。ここもね、こんな感じで横部分くっつけていこうと思います。ハンドルが2つできましたね。こんな感じのハンドルが2つ出来上がりました。これがね、まだ乾いてないので、ちょっとね、乾かしていこうと思います。で、これを乾かしているうちに次は、こちらのラッチですね。ラッチの方を作っていこうと思います。正直ね、このラッチですけど、フリップすることを考えると、邪魔なものなので、作らなくてもいいっちゃいいとは思うんですけど、せっかくね、ついているものなので、作っていこうかなと思いますね。あんまりね、いらないっていう方はね、作らなくてここはしょってもいいかもしれないですね。じゃあラッチが乾くのを待ってる間にこちらのハンドルの方を仕上げていこうと思います。次はですね、いよいよこちらのハンドルの下の部分ですね、こちらの穴の部分ですね、この部分にこの竹串を刺して固定していくようですね。3箇所ありますけれども、3箇所ともね、止めていこうと思います。で、片方の方にはこちらのラッチですね、をこんな感じでね、取り付けるような感じになってますのでね、こちらを取り付けていきます。ラッチを取り付けるとこんな感じになりましたね。結構ね、いい感じにバタフライナイフっぽくなってきましたね。じゃあ最後に外側ですね、を取り付けていきます。ブレードの方はですね、この5つしかパーツがないので、そんなに時間かからないかなと思いますけど、まずこちらの中心部分ですね、中心部分をまずボンドでね、くっつけていきます。重ねたらこんな感じですね。これはこれでね、乾かしていきましょう。じゃあ次にですね、こちらなんですけれども、ここの部分ですね、切れ込みを若干入れるようなので、こちらもね、切り込みを入れていきます。ブレードができましたね。あとはね、こちらを乾かして、で、このピンの部分ですね、単ピンになるので、このピンの部分に竹串を刺して切って、あとはハンドルをね、つなげていくだけですね。もうさっさとね、完成させてみようと思います。
はい、こちらが完成品になりますね。結構いい感じに出来上がったんじゃないかなと思いますね。結構ナイフっぽい、いい感じで、ほんとバタフライナイフっぽい感じに仕上がって、僕的には結構満足かなと思いますね。ものすごくね、しっかり作ればですね、和代さんのね、動画の方にもね、作ってるナイフがあるんですけど、そちらの方がね、よりもっとこうね、すごくかっこいい感じになっているので、もっとね、手間かけてね、きっちり仕上げてあげればですね、もっとかっこよくなるかなと思いますけど、自分ね、ちょっと不器用なんで、あんまり得意じゃないですけど、その自分がね、やってもこんな感じの結構いい感じに出来上がりました。で、フリップの方もですね、正直軽いので、ちょっとやりづらいはやりづらいんですけれども、こんな感じで全然全く問題なく普通の技ぐらいだったらね、全然できるような感じになっていますね。それではまずね、こちらのね、スペックから紹介していこうと思うんですけれども、全長が 25.1 センチ、ハンドルの長さが 13.7 センチ、重さとしては 25g となっていますね。ハンドルの長さだったりとか、あとこの全長ですね、っていったところはですね、今流行りのバタフライトレーナーと同じぐらいの大きさになってますね。大きすぎず小さすぎず、やや大きめぐらいな感じでね、すごくいい感じに仕上がっていますね。で、重さは当然なんですけれども、25g とね、段ボールなので軽く仕上がっています。軽く仕上がってるとは言いつつもですね、いわゆるバタフライナイフの普通の技ですね、こういったホリゾンタルオープンであったりとかですね、いろんな技はね、これでも問題なくできるような感じになってますのでね、こんな感じで全ロールオーバーとかもね、できますし、ブレンダーだったりなんだったりもね、結構簡単な技はね、すぐできるような感じになっているのでね、結構バタフライナイフってどんな感じかな、遊んでみたいなっていう方がね、作って楽しむ分には結構いい感じかなと思いますね。基礎的な技はね、全然全く問題なくできますし、あと段ボールでできているんでね、手とかに当たっても全然痛くないですしですね、すごくいい感じかなと思いますね。しかも結構見た目がナイフっぽく見えるんで結構いいですよね。あと段ボールなので、塗装だったりとかですね、加工だったりっていうのもしやすいので、結構自分オリジナルのね、感じに改造もできるかなと思いますので、すごくね、面白いなと思いましたね。それで今回ですね、こちら購入させてもらった YouTuber の和代さんなんですけども、概要欄の方にね、URL 貼っておきますのでね、気になる方はね、そちらからぜひチェックしてみてもらったらなと思いますね。こんな感じでね、段ボールでいろんなものをね、こう工作している方でですね、すごく結構難しいものとかもね、作っててすごいなと思いましたね。あと今回ですね、自分はこのバタフライナイフキットっていった形でですね、こういう風にですね、メルカリの方で販売されていたキットをね、購入したんですけれどもですね、和代さんのね、YouTube の方ではですね、このテンプレートですね、っていったものが普通に配布されてましたのでね、あんまりお金かけたくないけど作ってみたいなっていう方はですね、そちらからね、ダウンロードして使ってみたらですね、いいのかなと思いますね。それで以前作ったですね、こちらアイスの棒のバタフライトレーナーですね、こちらと比較するとですね、重さはですね、やっぱりこっちの方がですね、重いので少し振りやすいというところではあるんですけれども、やっぱり加工のしやすさはやっぱり圧倒的にこちらの段ボールですよね。自分の思ったような、例えばハンドルも今回こういう風にね、普通の穴が開いてるパターンだったんですけど、自分オリジナルのね、模様にしてみたりとかっていうのもね、段ボールなのでね、カッターナイフ一つでね、いろんな形にね、できるかなと思いますね。その点こっちはですね、結構やっぱり木材というか木なのでね、結構加工が当然できないことはないんですけど、結構大変なので、それに比べればね、段ボールの方が簡単ですし、あとね、どちらもそうですけども、材料がね、すぐ手に入るので、ほんとね、遊びでね、作ってみてね、楽しんで見る分にはすごくいいんじゃないかなと思いましたね。ちなみに自分はですね、ゆっくり作ったので結構時間かかりましたけど、急いでね、頑張って作れば半日とか、1日あればね、十分できるぐらいの感じにはなっています。さっきから視聴者さんの声がね、すごく聞こえてくるんですけど、これでしょ？こちらがね、本来だったら刃がついてる方でね、こちらがバイトハンドルだっていうのに、ラッチがセーフハンドルの方についてるよねっていうね、ラッチがついてる方逆ですよねって言いたいんでしょうね。視聴者さんの声がね、すごい聞こえてくるんですけど、だって仕方ないじゃないですか。間違えたんですよ。そうなんですよ。これね、僕がね、最後の方ミスしてね、もうあとこれとつければ終わりだーって言ってピッピッってつけてですね、ボンドが乾くまで時間あるから、よーし終わった終わったって言ってね、手洗いに行ったりとかね、しててね、しばらく経ってからよーし乾いたかなーと思ってパッて取った瞬間にね、ラッチついてる方逆だったと思ってね、もうそこがね、唯一ちょっとこのラッチがね、ついてる方がね、もうセーフハンドルにつけちゃったっていうか、こんな感じになってるんでですね。外そうと思えばね、これ外してこう取っ替えてもいいんですけど、ちょっとやってるうちにね、ぐちゃぐちゃってなっても嫌なので、もういいかなっていう感じで、こっちのね、セーフハンドル側についていますけど、皆さんはね、ちゃんとこのラッチつけるんだったら、こちらのバイトハンドル側にね、つけてもらったらなと思いますね。はい、それじゃあ今回ですね、こんなところで終わろうと思います。ご視聴ありがとうございました。また次回よろしくお願いします。それでは、